ちゃ今の動き。ゲンさん、岡田さんの動きめっちゃ笑ったんだけど。治る前に出ていくんだから。え、パパ、あしたにやってもらえちゃう。やばいな。これ、あれじゃないですか、リアクター勝利狙ってたんじゃないですか、ワンチャン。早いな。スナパイ、いや別に、いや、スナパイさん言ってることは、もうその通りだと思ってたけど、なんでピアコードしたがらなかったの？あれで多分だいぶなんかに、濁っちゃった。なんか、なんていうかな。不必要に多分みんな濁っちゃったと思うんだよな。あれ何だったんだろうね、あれで。絶対ペア行動しないマンは何だったんだ、あれ。あれはなんかよくわからなかったけどな。謎でしたけどね。白バーミチル。はいはい。はい。ケンです。チェーバーの動き。ケンさん、岡田さんの動きめっちゃ笑ったんだけど。治る前に出ていくんだから。え、パパ、明日にやってもらえちゃう。やばいな。これ、あれじゃないですか、リアクター勝利狙ってたんじゃないですか、ワンチャン。早いな。概要を言うと、カフェテリアの上側からリアクターに向かったんですけど、ロアンエンジン側から高田さんがアッパーエンジン側に抜けてカフェテリアに走っていったの。2人ぐらいいたのかなと思ったら、別にそういうわけでもなさそうだ。10人くらい一緒に歩ってる方向、逆方向に走ってる人だから。ちなみにリアクター誰もいなかったですね。自分また最初についてで結構来ないなって待ってて、あ最後来た見ましたよね。あそう、はい、だってそうウェポンから目指した私が2番か3番到着だったから結構遅かったと思う。1人だけ早く行ってみたいな感じだった。超乱暴になってました。右多かったんでしょ、うんうん、僕もちょっとメドベイでスキャンをやっていたのでちょっとはいはい、あ出てきましたね。スタートが遅れました。途中で4人ぐらい合流したんで、そうですね、先ほどからメトベイから出てくるのを見てます。カフェテリアが使ってる時に、うん、時間的にもスキャンやって出てきた感じの時間だったような気がする。めっちゃ、うん、雑なぐりしていいですか、イニシエのテラゾウさんがオーツーとウェポンの間でちょっと立ち止まってたんで怪しいと思います。あれはオーツーにスナッパイさんが先に入っていったんで、動向を見ようと思って真ん中で立ってました。スナッパイさんがナビゲーション側に抜けて先端と誰かがオーツーに入っていくところまで見えて、あチャゲプさんだっけ、メイヤかな、あメイヤさんかな、メイヤさんと一緒に、ウェポンカフェテリアとリアクターに向かったっていう次第ですね、うん、タスクは全然やってません。なるほど。はい。スナッパイさん喋ってる？声が聞こえてない気がする。喋ってないだけ。ん？誰？あ、スナッパイ、あ、聞こえた聞こえた。反応喋ってないだけ。反応してた。ディスコード。じゃあ私隠しろということでよろしくお願いします。やば。距離入ってるもん。入ってるじゃん。誰だ誰だ。怪しいな。隠そうしてますからね。距離だ。ですね。やっと死ぬといった。うん、いや、カメトビ行こう。黒キッズ。黒キ。エレンか。黒キ瞳ってめっちゃいい名前だよね。N 回目黒、黄、水色。どこだ？高田さんの下いいです。じゃあ、高田さんじゃない、高田さんじゃない、チャゲポヨさん、チャゲポヨさん。ピンクの下です、色がね。ピンクの下です。失礼いたしました。場所ですが、ナビゲーションのタスクの位置です。はい。ナビゲーションのタスク。はい。どこですか、タスクって。タスクの、なんだろうな、船のあの軌道を動かすやつのぐらいの、だいたい右側のところ、はい、行ったらいいのかな。ちなみに停電直したなんて誰ですか？テラゾウです。テラゾウさん。おお、テラゾウさんなんだ。
はい、あそこ初手右行ってナビゲーションまで行っていて、チャゲポンさん確認しています。で出たぐらいで、停電になっていて、チャゲポンさんが作業をしていて、サントスさんがナビゲーション出口のタスクをやっているのを確認して、僕はエレクトリカルまで行きました。そうそう、なんでサントスさんが、私も同じ話、はい、しようと思っていて、エレクトリ今畑作さん言ったのあってて、停電になるまでが、その2人がいるのを見てて、停電に私も向かって遅れていったんですけども、遅いからいいやつってシリーズでタスクして、その後ストレージ向かってっていうところで開いたって感じなので、その後離れた後にやられたかなと思って。あ、俺もちょっとしゃべっていいですか。自分は、ウェポンズで、ピュンピュンやるやつとかやってて、ずっとウェポンのタスクやってたんで、こっちに抜けてきた人はいなかったです。僕がちょうどダウンロードのウェポンのダウンロードのタスクをやっていて、下そのタスクが終わって下にそのシューティング台に近づいた時ぐらいに停電が治ったんですけど、治る直前ぐらいに多分カフェテリア側に抜けていくノッチンさんの名前だけが見えた気がしますので、ノッチンさんが多分そのあたりでカフェウェポンズにはいたとは思うんですけど、それがずっとタスクの位置にいたのかナビゲーション側から上がってきたかは分かりません、僕視点は。俺はサントさん視点、畑迫さんは先に抜けてるってことでいいですか？合ってる。だから畑迫さんできないで合ってます。OK。合ってます。合ってます。メイヤー、センターン、テラゾーは無理です。あ、でもあれか。あ、弁当に潜ってて、私が行った後もう一回戻るはできるけど。まあ、僕エレクトリカルも行った人はボタン押しましょう。全員。右行った人はボタン押しましょう。全員。はい。喋ってない人もボタン押しましょう。マニエ。瞬間だけでも。まあね、自分のね、メイヤさんとテラさん無理ってのは、まあ、優先順位ちょっと低めなんで、後出しで。はい、じゃあ先さっき喋ってない人から喋ってもらって。あ、いいですか。はい。俺がエレクトリカルに入ったのが多分一番最後で、で俺の前に多分畑迫さんが一瞬見えて明るくなった時に。はい。でエレクトリカルの奥に俺が入った時にもうすでに多分何人かいて、かなりの人数いた。3人ぐらい。その人たちは多分絶対無理だから。うん。誰だ。初動はなんですか、高田さんの。初動はウェポン側に行って、ナビゲーションの前ら辺で停電になって、そのまま下に下っていって、エレクトリカル直前ぐらいで明るくなったって感じで、エレクトリカルの中そのまま入ってって感じ。誰も見てないんだ、高田さんも誰も見てない。高田さん見てない見てない。俺初動ウェポンから O2 行って、 O2 は1人の状態で、そのままナビゲーションに行こうとして停電になって、エレクトリカルにタスクがあったからぐるっと行って、でエレクトリカルの中入ったんだけど明るい状態で、奥にめちゃくちゃ人いたから手前のところので止まって。結構でもそれってナビゲーションあたりの情報の方が重要だと思ってて、そこで誰ともすれ違ってないんですか？停電。すれ違ってないとか、もうそこには停電だった俺は。ああ、うん。分かんない。正直誰がいたかは分からん。そこら辺では。死体はナビゲーションの中でしたっけ？中です。それは高田さんは多分反応しない場所で動いてました。です。多分通路に中に入んないと絶対に反応しないですね。タスクの位置なんで、モニターの前なんで。スナパイさん。発光可能性があるじゃあるってことなのかな、場所的には。なんか言った？スナパイさんの動きが気になりますかね。テラゾーさんと同時にエレクトリカル入って奥にいます。その前、初動。ん？初動です。初動アドミンかな？いたっけ？あ、エレクトリカにはいました。あ、そうなんだ。じゃあ大丈夫じゃん。アドミンからストレージ。これからか。停電の間にそこまでこれ、エレクトリカにたどり着いてたら結構薄いと思うけど、犯行。てか、同時でしたら。サントスのティン、高田、まあ、ワンチャンナイトメアさん。4人まで絞れたんで、まあまあ、それだけ絞れれば十分かなって気も。一緒に行動してもいいと思うんだけど。まあ、客観視すると高田さんはだいぶ誰とも会わずにっていうのが薄そうだよね。いやでもあんまりちょっとフラットに考えとくか。なんかね、人狼的な思考で言うと
わざわざ誰にも会わない、まあ事実って言ってる可能性もあるし、仲はないけど。あ、そうなった。誰だ、寺蔵さんはいたな。すごい、本当に誰とも会わない。赤、紫、青、オレンジは下に行ってましたよね、ストレージ。え、これ回収早。どこで死んでるのか教えてほしいです。エレクトリカルの配電盤の前で治った瞬間に血しぶきが上がって、いや、この間助けたら2番目だったよな、僕今。ノッチンさんは違う、僕の後からノッチンさん入ってきてから、ノッチンさん違って、母さんなんだわ。ナイトメアさんって今シーツ言ってたんだろうね、右上にいた。いや、多分ね、配電盤のね、ちょうどストレエレ通路から入ってきて、まっすぐ上がったところぐらいだから、一点場にいたのが寺蔵さんと、あと誰いた、黄色が目立ちすぎて、だから、あ、いた、配電盤の前にいた、配電盤多分今、配電盤の死体と重なってたのは高田さんとナイトメアさんだったけど、誰かが離れる瞬間だったから、大正解でしたね、これね、名推理だったのか。1,2,3,4,5,5 人いたね。寺蔵さん若干右にいたような気もしなくもない。死体がどこかも見えなかった。ごめん、カメラ見てたの誰？あ、ね、メイヤとハタサコさん。あ、了解了解。ハタコさんは絶対やれない。この字を赤、紫、青、オレンジが下がっていくのを見てます。うん。で、最後俺撮ったけど見た？見た。それ俺見てる。多分その時ハタサコさんもうすでに抜けてるはず。でもハタサコさんは絶対やれないタイミング。うん。スナッパイも違う。メイヤさんも違う。何人いたの？誰？今自分で証言してるのが高田さん、寺蔵さん、ナイトメアで先端で、あとからノッチンさんも入ってきてるし、スナパイさんも入ったってこと、エレクトリカルに入ってません。入ってない。ナントさんは私も入ってるけど、っさっき畑作さんにちょっと距離はちょっと離れてみたいな。え、ちょっと喋っていいですか。ハイデマの前にいたんですけど、寺蔵さんがちょっと右にずれてたんですよ。はい。で、自分は後から入ってきたんですけど、秩父くん見えたんですけど、これちょっと間違ってたらあれなんですけど、ナイトメアさんが噛んだような気がします。に見えるよね、多分ノッチさん視点だと思うんだわ。だからもう正直配電盤にいる人ローラーしてくれた方が助かるぐらいだなと思うんだよね。数が多すぎ、いや多分ね、ちょっと多分僕と高田さんと寺蔵さんぐらいじゃないかなと思うんだけど、寺蔵さん入るかな。寺蔵さんはね、多分ね、ずっとセンターといてからやあ投票スナイト重なってたのはナイトメアさんと高田さんだったね。あれ投票されてないじゃん。あ、僕ずっといい。あ、つらいよく。オッケー。大丈夫。ローラーしてくれればいい。はい。お疲れ様です。お疲れ様です。ネタバレは一応、じゃあなしでいきましょうか。あ、ネタバレなしで。はい。はい。どうですか、最近、調子は。最近ですか。いやー、もうなんかもうずっと家に引きこもって配信ばっかりしてますね。まず年始は帰省もしなかった。あー、持って帰っちゃった、ごめんね。高田健志がやってました。あらおー、あら、じゃあ間違ってたんだ、のってさんの高田さんがやってたんだな、うん、まあまあ重なってたっていうだけですからね、仕方ない。で、あのその場にいたのってさんももういなくなってるので、高田健志確定でまずは見てもらって、でもう一度は今のところ情報が完全に不明かな。そうですね、これはいい見解だね、インポスター的には。頑張るよ。もう一度はね、検討がつかないんだよね。いや、マジわかんないっすね。これ高田さん、スナパイサンパイでローラー持っていけたらもっとよかった、ね。センターはさっきやってか、全部初手、チャゲポやってセンターって共同してるから。ごめん、センターにさっき言ってたのか。今って1キルしかされてないってことだよね。そんな1キルっすね。初手、ナビゲーションでやられたチャゲポヨさんと、エレクトリカルでドサンってセンターと、釣ったナイトミヤさんと、今死んだノッチーさんです。だいぶナイトメアさん強かったけどね。どうしますこれ、ちょっとあと1人。いや、全部高田さんだと思いますよ。1回目の容疑者は誰も残ってないじゃん。いや、だからもう全部高田さんだと思いますとか。いやね、まあでも個人的に目をつけたいなと思ってるのはサントスさん。あー、わかるな、浮いてきちゃうんだよな、サントスさん。サントスさん、あ、1回目のってことですか。いや、あのね、これはね、僕のね、なんか変な嗅覚みたいなもん。
休学パターン。ちゃんと説明できるんじゃないか。この中で一番白いのはメイヤさんだと思ってます。高田さんが黒なら、サントさんと高田さんがお互い。ただ、今までキルしてないから分かんないけど、動きがってことね。ちょっと相方のスナパイさん、頑張ってください。ほい。終わんねえのか。まあまあ、一郎か。ああ、そっか、すまねえ。俺が噛んだのを見たって言ったのは、いや、まあ、しゃあない。しゃあなし、しゃあなし。正直、僕、あれは多分、のっちに刺して僕が一番濃いなと思ったから、釣ってくれていいなと思ったから。そうね。のっちさんが、で、白なのも僕視点は、僕の後から入ってきてが絶対違うの分かったから、それだけ言って、死ねたんだったら全然、OK。だし、まあ、インポスターの2票入って、でプラス1票だったから3票で釣られてるから、相手宮さんじゃないにしても投票してない人が多かったからって感じですね。うん、全然 OK って感じだったな今のは。だいぶね、相手宮さん両方ともレポートしてるから、その要素も拾ってあげたらよかったんですけどね。この停電がもう開けて直後ぐらいだったんですよね。そう、僕が入ったタイミングぐらいでも停電が開けてたから、多分停電もうちょっと多分かかると思って起動してる気がするんだよなって思いながら。ダメだな、ちょっと焦ると口調が強くなりがちだから気をつけるようにしないといけないな。やばいやばい。いや全然。テラゾーです。はい。はい。今オッツなったんですけど、コミュニケーションでメイヤさんと分かれてシールド O2 と言ってオッツ直しました。でメイヤさんがコミュニケーションダウンロードやってたんで、はい、やべえと思っても戻ってコミュニケーションで死んでるのを確認しました。ですので死んでるのは5秒前ぐらいです。5秒前。違うかな。5秒から10秒前ぐらいです。アドミンに一番最初にたどり着いた方。この話、あ、すみません、私視点で、アドミンに、私たどり着いたんですけど、先に畑迫さんがいたので、畑迫さん無理なので、はい、私視点、スナッパイさんになっちゃうかなっていう感じです。なるほど、僕はリアクターとアッパエンジンにいます。エレクトリカルで4人閉じ込められた後、畑迫さんが扉を隔てて外側にいましたよね。はい。で、僕が出た後、左に向かってるのは皆さん見てると思います。まあその時左行っても右には行けるけど、はい、なので左に、ね、サントさんでいいかと思います。私はテラゾーさんアドミンにはこう帰ってこなかったの。テラゾーさんじゃない、ごめんなさい、サントさんアドミンです。アドミンにいて1回出たのは何だったんですか、サントさん。いつアドミンにいて出た、O2 が鳴ってるタイミングでアドミンから出てきたサントさんを見てます。 O2 が鳴ってるにもかかわらず、うん、アドミンから出て、僕がアドミンを直したタイミングでサントスさんが戻ってきました。え、あれは何、そこアドミンから、カフェから下に行ったけど、あれアドミンからだっけ、壁から下じゃない、壁から下に行ったけど。あでも最初位置どこですか。最初位置私アドミンです。アドミンです。まあそこにたどり着けてます。え、でも畑坂さんがスナパイさんが高田さんのキルをレポートする必要ないし、テラゾーさんが黒なら、あ、ないと思う。あ、テラゾーさんが黒なら、高田さんがエレクトリカルの前でやるはずないから。ごめんなさい、スキップしちゃった。うわ、むず。スナパイさんに入れた。え、なんで？僕左に行ったって言ったの見たじゃないですか。いや、引き返したのかなと思って。あと、高田さんに、あの、相方お願いしますって言われた時に、はいって言ったのが怪しくて。やばいよこれ。マジか。マジか。マジか。ちょっともう、ね、今日ダメだ俺。いや全然。てかスナパイさんがレポートする意味ないから高田さんの、うん、だし、あとは寺田さんが黒なら配電盤の前で高田さん切る必要ないし、でサントさん視点無理なんだったらサントさんしかいないですよね。はい、スナパイさん当たってるんですよ。僕もサントスさんしか浮いてるとこなかったから、ちょっと今日僕不憫なんで喋らんとこ。いやあ負けた。高田さんナイス、ありがとうございます。高田さんナイス。高田さんごめんなさい。負けた。やったよ。
やっぱサントスさん出ましたよね。出ました出ました。で出たし、一キル目も私です。そうなんですよ。あ、そうなんだ。あ、そういうことか。高田さんナイス。そうだよね。だって僕チャジュネポヨさんの容疑者ナイトメアノッチンハタサコサントスぐらいしかいなかったはずだから。そうナパイさんが左に行ったのは見えてたんだけど、左に行ったことは全く僕から、僕の容疑を晴らすことにはならなかったので。そうですか。僕はテラゾーさんに疑われたら絶対テラゾーさんまでローラーしてくれって言って死にに行くことにします。ダメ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 、これはもう言ってくれないじゃないか。僕が悪かったっす。多分ね、テラゾーさんと一緒にオーツ直しに行くべきだったんですけど、ちょっとタスク進んでなかったんで。あ、そう、そう、私アドミンで見て、アドミンで見てコミュニケーション1が見えたんで、よっしゃコミュニケーション1のやつ殺そうと思って殺しに行ったんですよね。俺だ、ごめんねみんな。いや、やっぱその時間だった。あのね、いやこれはもう。ハタサコの情報がよく俺に伝わ、なんか俺が理解してなかったのがよくなかった。いや、ハタサコの言ってるのめちゃくちゃ私視点では苦しくて、ストーケるしかなかった。なんか。なんだろう、ナイトメアさんだと思いますっていう話ではないのかなと思ってて、なんか疑いぐらいなのかなって思ってて、ハタサコは投票したんだよね多分ね。いや僕スキップでいいって話だったんでスキップに入れちゃいました。僕が入れました。まあそっか、キル、いやキルがね、あの本当うまかったですね。そう、うまかった、だし、うん、もう高田さんが全部やったって結論になっちゃったし、ハイデンバーの前もキルもうまかったし、うまかった、だしナイスプレイでした、ね、サントスさんも最後、うん、なんていうか、なんかすごいいい感じで容疑をさらーっとこうまんべんなくしてスナパイさんにもヘイト向けつつ、私視点めちゃめちゃ苦しかったっすけど、うん、あでも次テラゾーさんと一緒に行動します。安定な疑いの時間が無駄なので、テラゾーさんと、いやいやてか高田さんが、あじゃあ相方あとお願いしますって言って任せろって言ったじゃん。スナパイさん任せろってなったよ。めっちゃ早かったな。それもじゃあ高田さんのね作戦成功ってことだから。いや高田さんうまかった。いや今回マジ高田さんにだいぶ引っ張ってもらったんで素晴らしい。高田さんに1個なんこれって思っちゃったよ。1個答え合わせしたいんですけど、エレクトリカル前とリアクターで殺してくれた時って一緒にダブルキルした方が良かったですか？エレクトリカル私他の画面を開いてて押せなかったんですけども、そのそれぞれで押した方が良かったかちょっと聞きたいなと思ったんですけど、高田さんダブルキル取るべきかどうか。あ、そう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 、どうですか高田圭さん。沈黙を貫く。でもよ、あの結局最後の5人の中って本当容疑者分かんなかったんで、よかったんじゃないですか。それ容疑者に上がるよりはいいんじゃないですか。うん、まあそうっすね。結果論勝ちだからよかったけど、うん、高田さんだったのか初日って思っちゃいましたもん。うん、そうですよね。そこで、あサントスさんの容疑が薄れていったと思って。これもうゲンさんのようなプレーしか心がけない。やべ。やべ。高田さん、エレクトリカルの前の時ってダブルキルして欲しかったですか？いやいや違う、俺はゲンさんのように心がけてただけで何も考えない。やば、やば、何言ってんじゃん。乗り移っちゃってんのよ、もう高齢術してんのよ、もう憑依してないで。高田原始憑依系の役者だよ。高田さん、頭ないですけど大丈夫ですか？あ、ちょっと変えます。勝たなかった全員。最強じゃん、議論強くてプレイゲンさん多分最強だよ。ハイブリッドだよ、ハイブリッド。ハイブリッド型現れるな。当たりなんだよな。なんか勝ち負けはゲンさんプレイができたのかでも怪しくなった時のあのパワープレイしに行くのはゲンさんっぽかったね。いやそう、これはこんな感じだよ。確かにっぽかったな。私が全部殺しました。私が殺しました。あとは皆さん、私が殺したんで頑張ってください。はい。最後は判断ミスって申し訳ありませんでした。あ、いやいや、まじで。いや難しかったと思う。なんか多分、サントスさんが多分、寺尾さんセルフじゃないですかって、もうワンテンポ早く言ってたら、はそこでセルフ疑うのってなって多分投票してたから、うん、そのちょうどうまかった、うん、か推理してる感じがしたから、うん、僕ももっと早く言えばよかった。もう怪しかったからさあの動きは怪しかった。左にずっといた感じ。アドミンには行ってない。その場合さんもスピーカー見ろ。スピーカー見てない。ちょっとアドミンに行けるっていう話だったらみたいな。
回ミュートします。ミュートします。